コケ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 コッコ。皆さん、お元気ですか？コケコ、極楽コケコッコです。今回の動画は、最新のプラチナメダルの収集状況を紹介します。コケコ、レベル80到達には50個必要。ハードルの高さを感じます。コケコ、じっくりご覧いただき、コメント欄で皆さんのこだわり、悩みを教えてください。コケコ。
いつもご視聴ありがとうございますコケコ。日々のポケ活がもっと楽しくなる動画を皆さんと分かち合いますコケコ。次回の動画もお楽しみにコケコ。